とあるところに一人ぼっちの少年春がいました。春にはたくさん叶えたい夢がありました。僕の夢はこんなちっぽけな町じゃ叶えられないんだ。僕は今から東京へ行く。君の言葉が空、大事なことを
たはずの春はいつの間にか都会の喧騒に飲まれていました。あっちでは女の子が泣いている、こっちでは大人たちが喧嘩している。僕はこんな世界を見るためにここへ来たんじゃないよ。春は一人ぼっちであることを痛感していました。
じゃないよ。そばにたくさん支えてくれる人がいることを忘れないで。さあ帰ろう。Hey!
します。今日のお話はここまで。おしまい。